鼻めっちゃムズムズする。なんやろこれ。急に。今日ひどいな。普段よりひどいな。いちさん、彼氏は何時に帰るの？今日ね、多分4時半ぐらいに帰ってくるかな。多分、4時半に終わるんかな。だ5時頃とかかな。帰ってくるの。うん。ねるちゃん、4日目すぎるとリスナーさんが減っちゃいました。そうですよね。なんか一気に減っちゃいますよね、リスナーさん。私でも初めからいなかったんですよね。4日目すぎると、やっぱ日にち経つごとに減っちゃいますよね。最初の方はね、初見の人とか来てくれ、いてくれて。鼻水が止まんねえぞ。やばいやばい。すいませんすいませんすいません。シャミさんナイスイーシーさんすげえな話になって、今小より使って頑張って出すようにしてるっていう流れです。あまり声出して笑うことない。嬉しい笑ってくれたんですか？そんなになら頑張ってくしゃみ出しちゃいます。もうこのさ入れる瞬間がさちょっとさやだ。あー出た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 よ。すっきりしたよっちさんこんばんは。ごめんね、小よりなんてやっちゃって。くしゃみ出ました。すっきりした。このね、小よりでいじってる時間の顔はマジやばいんだけど。出るまでに結構時間かかる人だからさ。涙が出てくるんよね。こんだけの配信熱い。もうすでにおもろい。よかった。アッキーも笑ってくれてよかったよかった。美味しい千歳のルタオって、そうあれって小樽にあるんだよね。なんかねシュークリームも美味しかった失礼しました失礼しました。おかパンツーさん、シルコサンドって初めあんこがサンドしてるのかと思ったら違う。あれ違うよね。やっぱいくらでも食べられる、間違いない。小樽の反対ね。そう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 、初めての旅行の時にルタオってそうなんだと思った。バターサンドは罪よね。でもロイズのチョコポテトチップスも美味しい。チョコ塩定番だけど美味しいね。
やばい、花粉が来やがったな。花粉が来やがった。ありがとう。おかえり。うちもただいま。学校お疲れ様、ありがとう。ちょっと待ってな、どこ伸ばそうこれ。こう、今月厳しいな、まじゃな。ね、ありがとうね、全然大丈夫よ。来てくれるだけで嬉しい。学校行ってきた。初学、ももちゃん I love you。 ありがとう。時間かな、厳しいの。ありがとう I love you。 ピロリンさんいいね、ありがとう。おかえり。あ、でかんじさんいらっしゃい。おかえり。クシャガットのブリン。エールさんありがとう。嬉しい。ね、エルメありがとうね。これでさ、めっちゃ歌ってる。あ、中島あかり、小次郎おはよう。くしゃみ出そう。小次郎いいね、ありがとう。小次郎コア取りに来て。全然わからん。お、コアファン早い。6ヶ月6、すげえ。ありがとう。ありがとう。すごい。こうめすぎる。なんかめっちゃね、最近撮影の依頼が来るんだよね。ポートレート。でも彼氏がもうそっちの方が稼げるんじゃないとか言ってくるよ。ひどくないそう撮影のやってたじゃん。なんかめっちゃ DM 来てさ、なんか普通になんかいくらでどうですかって言ってくれる人もいるから、もう逆に無償でどうですかが行きたくないよねっていう。ポトレもうポコちゃんの中毒やん。なんか一番高いので 1時間3000円ぐらいでどうですかみたいなやつ来た。あとは2時間ぐらいで、交通費含めて4000円とか、1時間1000円でどうですかもあった。もうとりあえず受けるかとか思って、なんか経験として初心者でさ、だからさ、経験積んだらなんか自分で値段上げていけばいいってアドバイスされた。初めてやってくれた人がめっちゃいい人だったんだよね。これはすごいありがとう。これはちょっと了解ですねおめでとう。